ジャンボー、まーちゃんでございます。はい、ということで今日はですね、クリスマスコフレについてご紹介してみたいなと思います。それではヘブトアンゼー。去年ほどそこまでなんかあれ欲しいこれ欲しいとはならなくって、今回はちょっとベースメイクをちょっと強化したいなっていうのもありまして、ちょっとベースメイクにフォーカスしてちょっと買ってみました。なんだかんだちょっと迷ったんですけど、クリスマスコフレ今年は2つ買いました。1つがこちらです。イプサデザイニングフェイスカラーパレット2019、そして、リプサリップグロス2019、イプサマスカラ2019がセットになっているイプサのクリスマスコフレになります。中身を開けてみたいなって思うんですけど、おしゃれー。なんでこれを買ったのかと言いますと、化粧ポーチっていうものを最近この時期になってから持ち歩いていないんですね。でもちょっとだけ直したい時ってやっぱあるじゃないですか。っていった時に必要最低限のものが入ってればいいなって思っていた時に、ちょうどイプサでこれが出るっていうのを知りまして、で販売前にちょっと店員さんに実際にやってもらったらとっても良かったので、もう速攻その場で予約しちゃいました。最近お気に入りのカバンがこちらなんですけど、もうこれぐらいのカバンにこれ入れるだけでもう十分だなって思ったので、化粧ポーチ代わりにもうこれ一つだけ入れておこうかなって思ったので、今回ちょっとこのイプサのこちらのクリスマスコフレを買ってみました。こちらを使ったメイクを紹介してみたいなと思います。中身こんな感じですね。ネイチークとハイライトとシェーディングと、あとお粉が入っているセットなので、もうこれ一つで十分ですね。お化粧直しは本当に一回使って終わりじゃないっていうところもいいなと思って買いました。では塗ってみたいと思います。結構ねこんな感じで赤くつくんですけど、私おもながなのでチーク入れる位置にすごくいつも困るんですけど、私いつもチークはここの小鼻と目尻のこの中心より1個上ここに入れてて、こんな感じで、はい、入れていきます。こんな感じで外側に向かって、結構赤いなって多分思ったと思うんですけど、こうやって実際につけてなじませていくとそうでもないなってわかります。こんな感じですね。はい、こんな感じでチーク入れてみました。内側から出る血色感っていうのを表現できるチークなので、この色いいなって思って思わず予約しちゃったんですけど、はい、こんな感じです。はい、そしてこのハイライトで周りをぼかしていきたいなと思います。薬指で入れていきたいなと思います。こんな感じですね。さっきチーク入れたところの周りをこうやってちょっとぼかします。めっちゃいいですねこれただのハイライトじゃなくって、こう肌にツヤ感を出してくれるハイライトなので、シェーディングを入れていきたいなと思います。ブラシでやっていきたいなと思います。最後にこのパウダーで気になるところを直していきたいなと思います。はい、ということでこちらのパレットを使って化粧直しをしてみました。これでもう十分ですね、化粧直しは本当に。せっかくなのでマスカラとグロスも使ってメイク直しをしてみたいと思います。これレッドブラウン系の色のマスカラなんですよ。なので本当これを使うだけで秋冬顔になるなっていう色ですね。黒のマスカラ使うよりも間違いなくこう優しい印象を与えられるマスカラなのかなって思います。リッ、えい、こんな感じの色ですね。ちょっとなんて言ったらいいんだろうな、ローズっぽいんですけど赤寄りのローズだなって感じなので、せっかくなのでちょっと今リップ塗ってるんですけど落として塗ってみたいなと思います。何も塗ってません。はい、塗ってみました。素敵な色ですねこれも。やっぱり何もリップをつけずにちょっとこれを直塗りしてみたんですけれども、全然こう乾く感じもなくって嫌なベタつきもしないんですね、唇が。
使ってみて、ああ良かったからこれちょっと買ってみたいってなるじゃないですか。クリスマスコフレ買うといいですね。イプサのグロスちょっと気に入っちゃいました。はい、ということでこのイプサのクリスマスコフレを使ってメイク直しをしてみました。これは朝使うとして、これだけ持ってればもう化粧直し完了しちゃうなって感じなので、この冬たくさん愛用させていただきます。いや、いい買い物でした。二つ目はまたかよって思われるかもしれないんですけど、クラランスで買いました。ファンデーションホリデーキットっていうものを買いました。こちらが実際の商品になります。実際何が入ってるのか気になりますよね。ちょっと見てみたいと思います。ポーチはこれぐらいの大きさです。ファンデーションと比べるとこんな感じですね。はい、これぐらいの大きさだったらトラベル用のポーチでもいいかなって感じですね。雪の柄が入ってるのがまた可愛いですよね。実際に入っているものがこちらになります。コントロールカラーなんですけど、塗ってみると銀ギラに白いってわけじゃないんですけど、肌の内側からの透明感であったり潤い、そういうのを出すのにこれはいいかもしれないなって思いました。クラランスのこのコントロールカラー地味に気になってたので、これが入っていて良かったなって思いました。これを使ったメイクをするのも楽しみです。マスカラ、さっきもイプサの入ってたんですけどね。はい、こんな感じで、あ、結構ブラシが太い、ボリューム感を出すのにいいかもしれないですね。スーパーボリュームって書いてあったわ。リップコンフォートオイル07番、ちっちゃいな、伝わります、この小ささ。いいですね。去年買った07番なんですけど、全く同じですね。しかもなんかこう細いチップなので塗りやすいですね。イプサのこのグロスと合うのかな、ちょっとやってみよう。合う、すごい合う。すごい合う。これとこれの相性いい、最高。はい、ということで以上クリスマスコフレのご紹介でした。イプサとそしてクラランスを買いました今年は。いやー、買って正解でした。まあ私営業なのでそんな普段は派手派手なメイクはできないんですけど、まあ、これぐらいだったらね別にいいかなって思ってるんで、ちょっと秋冬クラランスとイプサでメイクを楽しみたいなと思います。以上、ご視聴いただきましてありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。アサンチサーナー。